さあ、華麗な蝶たちの世界を覗いてみましょう。タテハチョウの仲間。前足が縮んでしまっているのが大きな特徴です。止まっているとき足が4本しかないように見えます。タテハの名前は羽を立てて止まるという意味ですが、実際には羽を開いて止まるタテハチョウ科のチョウもいます。岩崎木の葉。インド南部からオーストラリアまで分布しています。羽の表面はオレンジ色ですが、裏は木の葉のような模様をしています。日本にも台風などの影響で沖縄などに迷子の蝶、名蝶として見つかることがあります。アサギマダラ。日本では北海道から沖縄まで分布し、春には北へ、秋には南へ、時には1000キロメートルを超えて移動することが知られています。細かく羽ばたかず、ふわふわと楽しそうに飛びます。キシタアサギマダラ。日本のアサギマダラの仲間で、後ろ羽の中央が黄色くなっています。薄色アサギマダラ。マレー半島に多いマダラチョウの仲間です。
カバマガラ。カバマガラは体内に毒を持っているため、鳥はカバマガラを食べようとしません。そのため、毒を持たないのに鳥に襲われないようにカバマガラの姿形を擬態する蝶がたくさんいます。高等マダラ。日本の八重山諸島で見られる筋黒カバマダラに似ている白い後ろ羽を持つマダラ蝶です。ツマムラサキマダラ。西はインドから東はフィリピンに渡って東洋熱帯に広く分布します。日本には台湾から迷い込んだものが沖縄に定着していると言われています。シロモンルリマダラ。マレーシアの森などで見られる前羽に白い紋を持つルリマダラの仲間です。オソバカラスマダラ。体内に鳥が嫌う成分を持つルリマダラの仲間です。ヒメゴマダラ。タイ、マレーシア、インドネシア、フィリピンなどに分布する大ゴマダラを小さくしたようなマダラ蝶です。主に山地などに生息しています。オオゴマダラ。東南アジアに広く分布します。日本では最も大きな蝶で、羽を広げると13センチメートルにもなります。高いところをゆっくりふわふわ舞うように飛んでいます。
トラフタテハ。インドから東南アジアまで広く分布しています。羽の表面の真ん中を中心に横縞があります。地域により褐色、茶色、瓜色、緑色など色合いや大きさに違いがあります。ヒメコウモリタテハ。タイ南部からボルネオ島、スラウェシ島まで分布しています。琉球ミスジ。奄美諸島より南の島々の森の明るい場所にいる蝶です。キミスジ。マレーシアの山地などで見られますが、石垣島にも名蝶として現れます。ベタミナミ一文字。主に熱帯で見られる一文字蝶の仲間です。タテハモドキ。季節によって羽の模様や形が変わるので、以前はそれぞれ異なる種類の蝶だと考えられていました。琉球紫。西はインドから東はオーストラリア、さらにサモア諸島、フィジーまで東洋熱帯から亜熱帯に広く分布するもので、日本で発見されるのは南方地方からの名蝶です。青タテハモドキ。東南アジアに生息する蝶で、オスとメスとでかなり色や模様が異なります。オスの青い羽は大変美しく、日本では奄美大島から南西諸島までに住んでいると考えられています。灰色タテハモドキ。東南アジアの草原や家の庭など明るい場所で見られます。チビフタオチョウ。少し小さめの最もポピュラーなフタオチョウです。飛び方は素早く、濃褐色に薄緑色の模様が綺麗です。オリッサ南ヒョウモン。マレーシアで普通に見られます。
イアピス姫稲妻。マレーシアでは最もよく見られる姫稲妻の仲間です。稲妻蝶の仲間は体の作りも頑丈で強力な飛翔力を持っています。アルナ姫稲妻、これも姫稲妻の仲間です。トトグロカギバタテハ、鼻が長く羽の形も変わっています。ツマグロヒョウマン、メスです。野原や公園などに広く生息し、ヒョウモンチョウの仲間では都市周辺で最もよく見られます。羽がギザギザでまるで破れたような形をしています。秋には落ちた柿などに集まり、成虫で越冬します。石垣蝶、白地に黒色の細かい筋模様が複雑に走る羽を持ち、地図のように見えるので英語ではコモンマップ、地図帳と呼ばれています。ヤイロタテハ、大型で羽の色がカラフルなので8つの色、ヤイロタテハと名が付きました。
シロチョウの仲間。シロチョウ科のチョウの多くは中型のチョウで、多くの種類が白色や黄色をしています。幼虫の多くは緑色で、細長い青虫型をしています。キチョウ。インドからオーストラリアまで広く分布しています。キチョウの仲間にはよく似た種類がたくさんいます。台湾シロチョウ。東洋のほぼ全域に分布し、日本では南西諸島に住んでいます。オスとメスは羽の形や模様が違います。この台湾シロチョウはオスです。薄木シロチョウ。関東地方でも名鳥として発見されることがあります。雲型シロチョウ。インド南部、東洋の全域に分布しています。東南アジアで普通に見られる種類です。ツマベニチョウ。シロチョウ類としては非常に飛翔力が強い種類で、日本では幸せを呼ぶチョウと呼ばれています。シロチョウ科では最大の大きさで、羽を広げると9センチ以上にもなります。ベニシロチョウ。インドからジャワ島にかけて分布しています。白や黄色が多いシロチョウの仲間では珍しく、羽全体がオレンジがかった赤色をしています。スジグロトガリシロチョウ。家の庭など開けて明るい場所を好みます。